書き初めの意味は、なんか小さなことを続けたら、小さなことを続けたら、大きくなるみたいな感じの意味だから、小さな、私的には小さいことでもたくさん努力して大きくなれるようにと思って書きましたちょっと言葉が難しいんですけど、そう、なんか塵も積もれば山となるみたいな感じの言葉かなって。素敵なイヤリングしておる。本当？やった。なんだろうこれ、お花みたいなやつつけてるよ。こんばんは、こんばんは。知的なリチャギ。お、知的って言われちゃったやった、知的だ。でもね、ちょっと書く前にちょっと字とか調べましたそれはちょっと内緒だけど、ちょっと調べました。字が書けなかった難しかった。ちょっと字を調べました。でも赤線のね、線の字が難しかった。今日はライト控えめのチェキ。ライト控えめなの今日、わかる？いつもね、こんくらいかな、こんくらいなんだけどね。どっちがいいかな。でもね、こんくらいにしてた。明るい方がいいかな、まぶしい。あ、でもこんくらいの方が見やすいかな。この時間珍しいでしょ。この時間珍しいやろ。いつもこの時間しないんですけど、今日はギリギリになっちゃった。パジャマじゃないのに、私服です。これ実はパジャマに見えたパジャマにしようかな。じゃこれ私服だよ。これ23、私の誕生日の日たまたま23だった。誕生日の日だった。髪型変えた？あ、今日はね、メイクさんがしてくれました。髪の毛編み込みをしてくれた。そう、編み込みすっごい綺麗なんですよ。大丈夫かと思った大丈夫か、本当？そう、背番号が書いてある。背番号、背中は？あ、背中書いてない。前番号だ、前番号です。これダンサーっぽい。本当ね、ダンサーっぽいかな。可愛いなと思って買ったけど、ダンサーっぽかったか。でもね、可愛いんだよ。ニットみたいな感じだよ。そう、これ編み込みはね、研究生の髪型なんですよ。みんなここ編み込みしてます、大体前番号、そう、前番号。自分の誕生日をアピールしてるんだレザキの私服すごい好き。あ、やった、まゆかちゃんの私服も好きだよ何回かしか見たことない。たきつさん、ハートありがとうございます。レザキちゃんに夢中だな最近。え、夢中なんですか？でもっと夢中にさせないといけないな、それはマイケル・ジョーダンの番号。あ、マイケル・ジョーダンさん番号。レッスンで使えるの番号書いてある。確かにレッスンで使えるかも。これ使うかな、レッスンででもこれ着てたら、ヒーローに、あ、私の誕生日の日付だって言われましただから、あ、私の誕生日だよって言いました。だからヒーローとリサキの誕生日覚えるときは私呼んでください。私がこう出ていきますお話し会申し込みしました。楽しみにしてますよ。あ、ありがとうございます。私も楽しみにしてるね。じゃあ楽しみ。新年目から全座でリチャキちゃん見れて嬉しい。そう、新年一発目の全座ガールズでした。
私も新年一発目に出れて嬉しい。書き初めもできたし、書き初め。でもね、あの習字ね、久しぶりすぎてめっちゃ難しかった。あれ実は私一番最後に書き終わりました。めっちゃあの頑張って書き直しました、あれうまく書けなくて何回も書きました実はあのね、スマートフォンで石だったら石っていう字を調べて、石お手本って調べて、それを見ながらめっちゃ頑張って書きました字がね難しくて書くの。でも字書くの好きなんですけど、よく字下手って言われるから字をちゃんと調べてお手本をずっと見ながら書きましたリップ塗ってる、塗ってるよ、リップで最近ね、実はねめっちゃ書き直しました、字字あんな難しい言葉したらジャキすごい、嬉しい、やった、ありがとうございますお母さんにもね、あのリサキそんな言葉知ってたのって言われましたお友達が綺麗って言ってたよ。あ、よかった、じゃあ何回も書いて最初ね、最初はなんか汚かった大人っぽいリップ、大人っぽいかな。ちょっと今日変えてみたんですよ、なんかちょっとなんだろう、なんていうリップ、ちょっとうるうるっていうリップにしましたリチャキに天才だ、キャー、天才天才。いやでもね、なんか学校で聞いたことあったんですよ、学校でなんか四字熟語かなんかの授業の時に聞いたことあって、あ、これあったって思って字は調べました、字は分かんなかったそんな褒められたらちょっと恥ずかしくなっちゃう、字調べたんだけど最近 SNS で大人っぽい服を投稿してない、バレましたか、最近大人っぽくなりたくてちょっと頑張ってます背伸びしてるでもね、そう、なんか大人っぽいって言ったら、私なんか大人っぽいって言ったら茶色のアイシャドウを使ってるイメージあったんですよ、だから茶色を狙いました、だけど間違ってピンク買っちゃった、家に帰って開けたらピンクでしたちょっとね見せたいな、あるかな、ある、ちょっと待ってて、これを買ったんですよ、これをこのね、これ見えるかな、なんかこれシール出していいかな、こんなやつシールあのこんなやつを買ったんですよ、ディス、こんなやつ、こんなやつ、なんか人気なんですよ、だけど間違ってピンク買っちゃったブラウンをね選んだのにピンク買っちゃってた、間違って、今年の目標はリチャキのパジャドラ初日を見に行く、あ、見に来てください、でも言っちゃったんですけど、もしかしたらあの1月じゃないかもしれないのでごめんなさいごめんなさい、1月じゃないかもしれない、ちょっとごめんなさい昨日言っちゃったんですけど、ま、こんばんは。そう、パジャドラは2月以降も続くから、うん、そう俺も仕事休んでも、でも行くって、嬉しい、じゃあちょっと頑張りますね、その分みんながわーってなるようなあのパフォーマンスできるようにちょっと頑張ります今日リチャキ見れたので僕は幸せです。お、リチャキ見れましたか。え、でも私ね、あの今日レモンと仕事の時ちょっと笑っちゃったんですよ表情をね切なくしないといけないんですけど、あのえぐっちゃんとこうやってさするところがあるんですよ、顔を見合わせるところが
その時に自分ちょっと笑っちゃったんですけど、えぐちゃんの方見たらこういう顔だったから、やばやばと思って顔作りました。その時になんかね、6期生の顔を見ちゃうと笑っちゃうんですよねちょっとね、だからね、ちょっと練習しとこうと思ってこうやってやってて笑っちゃうなんかあと、なんかこうやってさ歩いてさ、こうすれ違う時とかもニヤってしちゃうんですよだからね、ちょっとそう、えぐっちゃんの方見たらこんな感じだったからやってなってだからね、あとなんかさ、知ってるファンの方とかいたら嬉しくて笑っちゃうから、もう最近は見ないようにしてます最近はもうカメラだけをこうやって見て歌うようにしてます 笑っちゃうからかずきちかわいい、ありがとうございます。そう、笑っちゃうんだよね。なんかでもこう、なんか恋はレモンのところはさ、笑っていいですよね青いレモンはダメだけど、恋はレモンの時は笑ってますで今日はね、新年明けましておめでとうございますって最初に言いましたちゃんとね、言いたいねってみんなで言ってこんばんは、こんばんは。もうすぐ時間かしら、もうすぐ時間だけど、ちょっと待ってね。まだ大丈夫、一回切れちゃったか、あと20分もあるトールさん、ハートありがとうございます。意外と毎日配信風、毎日配信風いけるかな、私いけるかもしれないぞこれは今日は何日目だろう、2日目。まあでも一回も休んだことないですよね、1月から一回休んじゃったんですけど、ちょっと今日あれが美味しかったな、今日お弁当がめっちゃ美味しかったです。私のドストライクなお弁当だった私韓国料理がめっちゃ好きなんですけど、韓国料理でした。韓国料理美味しかった。チャプチェってやつとあれが入ってました。ね、生姜焼きめっちゃ美味しかった、最高だった。キムチも入ってたあとなんかココッペが差し入れみたいな感じで、新年新年よろしくお願いしますみたいな感じでシフォンケーキ持ってきてて、シフォンケーキがめっちゃ美味しかったです。ココッペが持ってきてくれた、めっちゃ美味しかっただから今日はいっぱい食べちゃった なんか目が痛くなった、コンタクトずれちゃった。ニチャギはトゥンカロン好き、トゥンカロン食べたことある、あの可愛いやつだよね、目がついてたりするやつ。あれはね、なんかめっちゃ前ね、チュンカロン2年前かな、2年前ぐらいにできた時があって、今日はカラコンじゃない、カラコンじゃないよ、今日カラコンじゃない、今日はねジェンダーガールズだったからね、普通のコンタクトつけたあのね、なんだっけ、チュンカロンがめっちゃ人気な時があって、めっちゃ並んでから買いました、前並んでから、すごいなんだよの覚えてる。メガネ配信はいつなのかな、メガネ配信いつにしようかなメガネ配信いつにしよう、しないとね、もうすぐちょっとメガネ姿見せるの恥ずかしいな緊張する。今日はあんまり赤くない、そう今日は赤くないかも、ちょっとあんまり濃くない、控えめにした。新大久保よく行く、新大久保めっちゃいいな、行きたいな。あのね、あの時行きました、修学旅行で新大久保も行ったんですけど、
ちゃめっちゃ美味しい食べ物がいっぱいあったし、友達と一緒に修学旅行で好きなところに行ってよかったんですよ。好きなところに行ってよくて、好きなお店に入ってよくて、友達と一緒に韓国料理食べたんですけど、めっちゃ美味しかった。初めて食べるものがありました。10円パンっていうやつ食べました。なんかね、こう10円のパンなんですよ。10円の同じ10円のパン、なんだろう、10円の模様が書いてあるみたいなパンで、はあ、どんくらい大きいかな、もうこんくらい大きい、あ、それはない、こんくらい大きかった、こんくらい大きくて、それをね食べたらビヨーンって伸びるんですよ。めっちゃ美味しかった、本当美味しかった、もうあれ美味しかった。でもめっちゃお腹いっぱいになるやつ、もうね食べたらビヨーンって伸びるんです。美味しかった。もう一回新大久保行きたいな。でもね、時間が決まっててちょっとしか行けなくて、それの食べたらもうすぐ帰んないといけなかったもうめっちゃ痛かった、10時間ぐらい痛かったのにすぐ帰らないといけなかった。こう、ゆうすけサンタマリアさん、あけおめありがとうございます。美味しかったよ。みんなも新大久保行くときあったら10円パン食べてみてください。ゆうちゃきと一緒に。まゆかちゃん、新大久保近いのいいな、うらやましい。りちゃきもりちゃきもの近くに新大久保できてほしいな。福岡に新大久保作ろう、みんなで作ろうよ。で、しんさん、あきおめありがとうございます。かずきちハートありがとうございます。とおるさん、もちありがとうございます。かずきちハートありがとうございます。アフロジさん、ゲームありがとうございます。トールさん、センスありがとうございます。福きまっさー、福ゆうゆうき高山さんかな、あ、間違った、ギフトじゃなかった、ギフトと思って読んじゃった、ごめんなさい。ちんさん、ゲームありがとうございます。かずきちハートありがとうございます。トールさん、センスありがとうございます。かずきちハートありがとうございます。しだらさん、あきやまありがとうございます。りちゃき町って名前で作っちゃおうね、作っちゃおう。じゃあみんなりちゃき町、りちゃき町解説しよう。りちゃき町、りちゃきの家をつなげていっぱい。りちゃきにいつまえるように福岡住みたいね。福岡めっちゃいいですよ、おすすめ福岡でも、レイヤちゃんが、レイちゃんと一緒にゼンザガールズだったんですけど、福岡って食べ物全部美味しいよねって言ってました。美味しいらしいよ。そこに住んでいいっすか？迷うな。でもいいですよ、みんななら。うおごぴっぴさん、明けおめありがとうございます。将来、絶対将来住む、お、将来住むんですか、福岡。福岡いいですよ。ルンルン、ハッピーニューイヤーありがとうございます。福岡のおすすめグルメは、でもいつもラーメンって言ってるけど、もつ鍋もおすすめです。もつ鍋、もつ鍋好き、めっちゃ好き、美味しいよ。もうね、もつが美味しい、もつ。滝田さん、ハートありがとうございます。ありがとう。3年ぐらい住んでた。おー、私はね、3年住んだことあるんですね。私はでもずっと福岡だな。17年住んでます、福岡に。山中のもつ鍋最高。山中行ったことないな。山中とかあるんだ。こんばんは、こんばんは。
最後に話したのでよかったのに覚えてくれてるの嬉しい。覚えてるよ、楽しかった、覚えてるよ、ちゃんと記憶力任せて任せてね。水炊き食べてからもつ鍋水炊きになってしまった。水炊き、あー分かる気もする。水炊き食べたことある気がする。美味しいな、食べてみよう。もう一回。あまり博多弁出ないタイプの方でしょうか。あんまり出ないかも。ちょっと今から使おうかな。あんまり出ないっちゃん、出ないっちゃん、あんまり今ココスにいるよ。ココス、ハンバーグのところ、ハンバーグ、あのドラえもんが宣伝してるところだっけ。いいな、ハンバーグ食べたいな、食べたい食べたいっちゃん、ハンバーグ食べたいっちゃんそう、リチャキ博多弁出らんの、出らんちゃんね。私あの博多に17年間住んどるっちゃけど全然出なく、出なくて、ちょっとで出したいっちゃんね出したいっちゃん。白熊さん、あきおめありがとうございます。ありがとっちゃんずっと使おうかな。ちゃん、ちゃんしかわかんない、ちゃんとなんとかだけみたいな感じかな。なんとかやけんねって感じ。水筒よす、好きやね、好きやね、好きやね。大阪弁、私大阪弁めっちゃ憧れるんですよ。私日本で一番好きな方言は関西弁が、もう本当に憧れます。関西弁かわいい。私関西弁に一時期なりたくて、私前なんか本読んでる時になんかスケートの本を読んでたんですけど、そのスケートの本がなんか関西弁を使うやつで、そう、それから関西弁をね、ちょっとあの結構関西弁に憧れてたから、中学生中1ぐらいの時にすごい関西弁に憧れてて、関西弁喋ってる時ありました。ちょっと友達の前とかでわざと喋ってた、ほんまとか言ってて友達にえって言われてそこからちょっとね、ほんまって言いづらくなっちゃった関西弁ね、めっちゃ憧れる。ほんまとかさ言いたい、もうかわいい、関西弁かわいいよね。ちょっと関西弁してる人教えてくださいね、私にだからなんかお話し会とかなんかオンライン握手会とかで関西弁喋ってる方とかいらっしゃったら、教えてほしいっていつも思ってますそう、うららも関西弁でかわいいの。うらら、かわいいね、いつも関西弁だ、うらら、いつも喋るときかわいい。でも博多弁も負けてないよね、きっと博多弁もねだから博多と関西弁を全部混ぜようかなそう、方言出る、出るって方言ね、私標準語っぽいのかな、もしかしたら標準語なんか方言の話になっちゃった。でもおばあちゃんとかは結構方言強くて、バッテンとか言ったりします。バッテンとか言ってた。そうなんや、ほな関西弁でお話し会行くわ。ほな、ほな、私もほな、じゃあほな私も喋るわご両親が博多弁使わない人なんかな。わかんないな。でもあんまりなんとかちゃんとか言ってる感じはしないかもしれない、しないかもしれへんリチャキの木染めの女子塾語知らんかったルンルン、私もね大丈夫だよ。 字がね書けなかったから、知ってたけど字書けなかっただからお揃い、お揃いだね。レディーも喋らんもんな。いや私は全部喋れますよ、喋れますよ冬のがあきちゃんの博多弁すごいネイティブ、ネイティブでも秋吉さんとかいつも博多弁使ってるイメージある。
あ、呼び捨てで頼むで、オッケー、わかりまし、わかったで、わかったで、サッチン、サッチンって、しだらさん、花束ありがとうございます。あ、時間大丈夫ございます。じゃあランキング読もう。え、ちょっと30分でやっぱ早いですね。ちょっと悲しいけど読もう。13位がゆういちさん、ゆういちさんありがとうございます。12位がちいさん、ちいさんありがとうございます。11位がひでさん、ひでさんありがとうございます。10位がにしぷーさん、にしぷーか、にしぷーさんありがとうございます。9位がおでんおでぶーさん、おでんおでぶーさんありがとうございます。あ、なんかあれすごかったですね、なんだっけ、あの私のモバメ紹介みたいな、ありがとうございます。嬉しかったです、めちゃめちゃめちゃ。うごうごぴっぴたいさん、ありがとうございます。ありがとう。7位がぼやっきーさん、ぼやっきーさんありがとうございます。ありがとう。6位がゆうすけさんたま、まりさん、ありがとうございます。ありがとう。6位、りさき担当ぬくぬく、なんか最後まで読めない、めちゃくちゃぬくぬくっちょ、ぬくぬくっちょさん、ありがとうございます。ぬくぬくしましょうか。5位がしだらさん、しだらさんありがとうございます。ありがとう。4位がたきとさん、たきとさんありがとうございます。たきとさんもいつも作ってくださってありがとうございます。3位がぽてちゃん、ぽてちゃんありがとうございます。ぽてちゃんも作ってくれてありがとう。2位がカズキチ、カズキチありがとうございます。カズキチは野球が上手だと。1位がルンルン、ルンルンありがとうございます。ルンルンも作ってくれて嬉しかった、めっちゃありがとう、ありがとう。で、あ、で、ハードしてなかった今日、ちょっと待って、3位、1位、ハード、ごめんね、忘れてた。リキ大好き、あ、私も大好き。57分だ、もうすぐ終わんないとだ。じゃあ今日もありがとうございました。毎日配信風みたいなやつでありがとうございます。もう暇な時来てくださいね。バイバイ。じゃあいい夢見てください。おやすみ。バイバイ。